皆さん新年明けましておめでとうございます。はい、というわけで、新年いきなり、そりゃもうどえらいことになったんだぜ。え、何が起きたの？私は家で普通に餅食いながら寝てたよ。テレビ見ろやー。お前、今マジで世界情勢がやばいことになってるんだぞ。イラクとアメリカマジモンの戦争が始まるかもしれないんだぞ。え、なんで？というわけで今日はそれを解説しようと思う。まず、みんな知っての通りアメリカの空爆。これによりイラクの英雄と言われてたソレイマニ。画像が荒くて申し訳ないが、まあ、この英雄と呼ばれた人をアメリカが空爆して意図的に殺害したわけだ。怖っ。え、飛行機でビューンと。いやいや、そこがまた怖いところなんだ。なんと、無人機。え、何それ。わかりやすく言うと、ドローンだな。いやいや、あんなのいたずらで飛ばすぐらいじゃないの。よく、アホな子供が警察に怒られて、はいすいませんみたいな。私も噂では知っていたんだが、どうやら、軍事用に開発が成功してたわけだな。これでアメリカはいつでもどこでも要人を暗殺できるわけだ。そこら辺は置いといて、このソレイマニどういう人なのか、ってとこだ。ウィキから抜粋になるのだが、まず、経歴は少々、従軍前は水道局の請負人として働いていたらしい。普通に平和な人だね。なんでこんな人が狙われたの？従軍後ソレイマニ氏は、軍事訓練はほとんど受けないままに、ガンガン出世していってイラン・イラク戦争などに従事した。だが、その一方で2010年代にアメリカ人大使暗殺未遂事件への関与など疑われてるようだぜ。その件も含めてなのだろうか、アメリカのテロ関係者リストに記載されているらしい。実際、40年前の1979年に起きた、在イラン、アメリカ大使館人質事件。当時イランではアメリカ資本を導入。親米路線を取っていた国王の体制に国民が反発。イスラム革命を起こしたのだが、その時に学生が、アメリカ大使館を占拠し、亡命した国王の身柄の引き渡しなどを求めて大使館の職員などを444日にわたって拘束した。これがきっかけとなり、両国は国交を断絶。それが今も続いている状態なんだぜ。ぐぬぬ。確かに、それはかなり仲が悪いね。でも、仲が悪くてもさ、アメリカもバカじゃないんだから、戦争になるようなことは避けるんじゃないの。確かに。そう思ってはいたのだが、一応アメリカの言い分としてはあまりにも危険なテロ組織だから、テロの対処をするってことで、いつものアメリカの正義が発動したんじゃないかと思ってるよ。確かに、アメリカの言い分もわかるよね。だって、国としては、テロが起きてからじゃ遅いよね。そうだな。旧11事件以降アメリカは、テロ組織に関してかなり敏感になってるしな。だけど、まあ今までなら経済戦争で肩がついただろう。え？今までは、どういうこと？それが、アメリカのトップ、ドナルド・トランプだよ。彼は、今まで政治というものではなく、ビジネスマンとして大成した人物だ。確かに、あの人は、不動産王として有名だよね。そう、でも政治家としては素人なわけだ。でも、これが通ってしまった。割愛するが原因としては、主にアメリカの政治に対する不満の蓄積だと言われている。そのトランプ氏は一貫して、グローバルなアメリカではなく、アメリカを第一。そのためなら大雑把に言うなら、他国など、ゴミクスも当然。いやいやいや、今まで、天下のアメリカさんで警察だったじゃない。もう、アメリカは世界の警察ではないということだ。少し、話が長くなったが、何が言いたいかというと、彼がトップにいる限り、戦争が起きる可能性があるということだ。いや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 、さすがにないでしょう。今のご時世、戦争なんてしてもなんもないじゃない。そう思う人もいるかもしれないが、無人機で他国の英雄を暗殺して、しかもそれを発表するようなやつだ。これは、遠回しに。おい、いその、戦争しようぜ。お前、出てこくな。みたいな状況なんだ。でも、民主主義のアメリカだよ。さすがに、周りが黙ってないんじゃないの。実は、この空爆をする前に、野党がトランプ大統領を弾劾しようとしていたんだ。まさに、サンタさんならぬサタンさんのプレゼントが、弾劾カードなわけだ。え、そのタイミングで空爆って、気づいたか、そう。どう見ても、弾劾に対する何らかの政治的意図も見えるわけだ。推測になるが、
このタイミングで武力を誇示して、おおおお前ら、テロリストの首をわしが取ってちゃったけんのう。こうすることで、一定の支持を得ようとした可能性もあるかもしれないな。ええ、そんな、戦国時代じゃないんだから。だが、こういう野蛮な面を出して一定の意図を、暴力的に自国にアピールして支持を得ようとしたとも考えられなくもないね。最後に、イランだがソレイマニ氏の、葬式が終わり1週間ぐらいで、ドンパチ賑やかになる可能性が高い。ねえ、もしもだよ、もしもだけどさ、うん、どうした？戦争になったら、核兵器が使われるのかな？その可能性は十分あるだろうな。アメリカは言わずもながら、イランも核兵器開発の疑いがある。そうなったらよその国も巻き込んで大戦争だな。頼むから戦争にならないことを祈るよ。